オープニングショー直前トークバー。さあ、昨年11月に始動しましたヒップホップメディアミックスプロジェクト、パラドックスライブ、いよいよですね2月12日水曜日にファースト D が発売となります。おめでとうございます。はい、ということでありがとうございます。本日ですね、このアベマ特番の進行を務めます鷲崎武史でございます。よろしくお願いします。鷲崎さん、よろしくお願いします。さあ、ということでご覧の豪華キャストの皆さんと一緒にですね、パラダイ初の特番を渋谷より公開生放送です。向こうにお客さんがいっぱいいるんですよね。ヤッホー。はい、ヤッホー。ありがとうございます。すごい、あんな感じで。すごい。すごい。ヤッホー。戻ってきた。はい、ヤッホー。はい、ヤッホーですよ。はい、はい、石川さんだもん。豊永君、戻ってこい。戻ってこい。どうも。さあ、ということでございましてですね、ではまず本日出演のキャストの皆様自己紹介をお願いします。梶原さんからお願いします。はい。皆さんこんにちは。明らかにこんばんは。ベイ、あ、こんばんはでした。ごめんなさい。そうだ。ベイの菅佐のアレン役やっております梶原岳人と申します。本日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします。さあ、じゃあ寺島さん。はいどうも、ザ・キャッツ・ウィスカーズ指揮役の寺島純太です。本日はよろしくお願いします。映ってないけど。はい、よろしくお願いし潤太君が映ってないけど。潤太君以外の3人合わせて寺島純太だ。俺がね、俺こそがキャッツ・ウィスカーズ。どうも寺島純太。わけわかんない。あいつは俺がどうもコズメズの八戸の神なゆた。ね、漢字で見るとどこで切っていいのかわからなくなるんです。八戸の神なゆたでございます。豊永でございます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。7文字。続きまして、はいあかんやつら画法前役の島です。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。今さあ、ということでございまして、はい、スタジオの外ね、こんだけのお客さんがね、今日見てくれるということでございます。いかがですか、皆さん。本当ね。どれ目当てですか？ああ、そういうの気になりますよね。めちゃめちゃ聞きたい。もうバトルが始まった。誰推しですか？誰が手振っても振りますもんね。そうね。とりあえず振っとけ精神で振っていただいてありがとうございます。ね、みんなを見に来たんですね。みんなを見に来た。ありがとうございます。そう言ってね。ということでござい今まして、日暖かくてよかったですね。ね、昨日だったらね、雪降ってましたからね。まあそれでも体調にはお気をつけくださいね。暖かくしてくださいね。天気にも恵まれたこの生放送でございますけれども、ではですね、パラドックスライブにつきまして、まだ詳しく知らないよという方のためにもこちらのプロジェクト会期映像をご覧ください。どうぞ。Everybody let it bang. BAE gonna blow your brain. 限界を打ち抜け bang.さあ、ということでございましてですね、パラドックスライブ通称パラダイ、こちらですね、ヒップホップカルチャーから新たに誕生した現ライブが、ムーブメントとなった、近未来を舞台にそれぞれの音楽ジャンルでトップを走る4チーム、4つのチームでございますね。ベイ、ザ・キャッツ・ウィスカーズ、コズメズ、あかんやつら、この4つです。この4つのチームがですね、ステージバトルを、繰り広げるヒップホップメディアミックスプロジェクトとなっております。これね、説明なんで僕ばっかり喋りますけど、先ほど出てきましたですね、現ライブというものでございますが、ラッパーたちがファントメタル、
ね、ファントメタルと呼ばれる金属を含むアクセサリーと自分自身の DNA を化学反応させることで感情とリンクした幻影を作り出して華麗なステージを生み出すことができるんでございます。イメージは先ほどから出てる、この画像ですね。口で言ってもちょっと分かりづらいとは思いますけども、はい、しかしその裏ではですね、反作用としてトラウマの幻影に苦しむ姿があるということでございますが、はい、それぞれがかかるトラウマとはという部分も、気になるところではございます。そしてここから、バトルが始まっていくわけでございますが、勝敗を決するのはオーディエンスの皆さんであるということでございまして、大筋です。こうやって口で言ってもちょっと分かりづらいところいっぱいあると思いますけども、ね、何よりも、今日お集まりの皆さんですね、声優としてもラップに挑戦するのは初かと思いましたが、いかがでしょう、周りの反応などは。いかがでしょうか。コメントある人からどうぞ。どうぞ。どうせ全員に聞きますからね。ね。そしてさっきから俺いっぱい動いてるし喋ってるから。あんだけマジでなんでちゃんと動いてんじゃん。じゃあ俺観覧の人たち違う都合悪いそっち側に行くんや。あれこれまだキャーキャー言われたいんだよ。ずっと言われてるくせにね、何年も前から。ね、座ってるし、ほんでまたお客さんの目線が欲しいんだよね。全然ラップしないじゃん。じゃあ他というか。帰ってた。実際あれじゃないですか。でもこうやって声優ってやらせてもらってますけど、それとほらいろんな表現でこうキャラクターを表現するじゃないですか。セリフであったりでこうキャラクターソングとか。やっぱラップって新しいアプローチですから、セリフでもないし歌唱でもないっていうところで、結構やっぱ声を武器にする職業としてはやっぱ新たな挑戦みたいなところがあってすごいやりがいはありますよね。いいこと全部言っちゃいましたね。いいこと全部言いましたね。残りの人が何を言ってるか分からないですね。お願いします。ああ、そうですか。僕ですか。お願いしますそうですね。でも現場で結構いろんな人にパラライのことを言ってくださることが多くて。いいですよ。いいですか。いやどれぐらい難しいかと、あと現場でも評判が出ちゃったから、もう本当にあの二人本当に何も言わない。どうしようか。どうしようか。ね、きっとこの流れだと俺最後だよね。どうしようか。いかがですか。はい。そうですね。やっぱり僕地元高知県なんですけど、高知県の友達から LINE 来まして、なんかもう知ってたみたいで、どこから情報を得たのか知らないんですけど、だからそれぐらいバズってたみたいで、そういう作品に携わることができて嬉しいなという。そうか、ものすごく興味を持ってる人以外のところにも全然そうなんですよ。すでに届いているという。こんなんがあるみたいよっていうので、いろいろこう見ていくと、キャストの中に島っていうのがいて、すごい。でこういろいろネットで調べていくと。知ってる顔だね。すごい。すでに反響もそこまで届いているということでございます。さあ大事よ。最後。はい。お願いしますリーダー。他の3人の言う通りです。薄い。うわ。薄い味。40代のボケ。しょうがない。だって俺もうアラフォーですからね。言うときますけど。ということで、ございましてですね、これからこの4チームでバトルを行っていくのですが、ステージバトルの勝敗はですね、オーディエンスつまり視聴者の皆さんの応援で決まっております。そこで、今日はですね、番組放送記念のお試しツイートバトルというのを実施できればと思っております。これから皆さんにですね、それぞれのチームを応援するためのキーワードを発表してもらいます。視聴者の皆さんにはですね、ハッシュタグシャープですね、ハッシュタグパラライ、これに付け加えてですね、応援するチームのキーワードハッシュタグというのをつけてどんどんつぶやいてください。最も多くつぶやかれたチームがお試しツイートバトル優勝となりまして、応援してくださった方の中からですね、抽選で3名様にパラライ出演キャスト14名全員のサインが入った超お宝ポスターとのプレゼントでございます。なかなかないですよ。こちら当選発表はですね、パラライ公式ツイッターからのダイレクトメッセージで行います。公式ツイッターのフォローをお忘れなくでございます。皆様ですね、本日の、勝敗を決する重要なキーワード、今週のキーワードをお願いいたします。じゃあまずはベイですね、キーワード小島さん。これ僕が考えたキーワードでございます。じゃん。ベイマックス。おい大丈夫かそれ。大丈夫ベイマックス。ギリギリのやつ。ベイマックス。まあ僕日雇いなんで何ももう僕が止める筋合いはないんですけど大丈夫でしょうか。ここカタカナなんで大丈夫です。そういうこと？ローマ字。音で聞いたらもうそのまんまだけど。いやいや大丈夫です。じゃあ絶対これ出してください。許可いただきました。許可いただきました。いただいた。はい。じゃあどんからでしょうね。寺島さん。はい。じゃあ私が考えたキーワードはこちらです。こちら。ミャーミャーミャー。ああ、可愛い。すごい。これミャーの伸ばし棒ね。伸ばし棒です。ミャーミャーミャー。ミにちっちゃい矢に伸ばし棒で次スペース開けず
これで変わってきますよ。でもスペース開けたらハッシュタグそうそうそう別にそうじゃあスペースなしでスペースなしね。そう3つ連続でミャーミャーね。ミャーミャーミャー。ね、猫の絵文字もいりますか？これはね鹿としてください。鹿とでいいんですね。猫鹿としてください。猫は鹿と。じゃあ豊永君。はい、私はこちらでございます。コズメズのハッシュタグはこちら。オスメスですね。うわややこしい。本当はアベマ TV にしようとしたんですよ。今日やね。それはさすがに汚すぎるっていうオスメスですね。さあコズメズの韻を踏もうと思いました。なるほど。オスメス。オスメス。じゃあ島さん。はい。あかんやつらの僕が考えたハッシュタグはこちら。ハッシュタグおあとよろしい。おあとよろしい。これ歌詞にも入ってるんですけど、そうですよね。はい、おあとよろしい。よろしいはひらがなでお願いします。おあとよろしいでございます。いっぱいツイートしてください。ということで改めてですね、キーワード一覧、こちらでございます。出ます。出ますね。すごい。視聴者の皆さんですね、応援するチームのキーワードにハッシュタグをつけてつぶやいてください。ハッシュタグパラライも忘れずにつけてください。締め切りがですね、番組終了まであっという間に終わりますからこの番組。正直。はい。結果はですね、番組のエンディングで発表しますのでお楽しみに。ということでここからですねステージバトルに、挑むですねそれぞれのチームを見ていきましょう。まずはベイ。はい。はい、まずはベイどういうチームなのか聞きましょうか。我らのベイでございますよ。回収します。じゃあ回収しましょう。ベイはどういうチームなのか。ベイはですね3人組のユニットなんですけども、同じ国際系の大学に通ってるインターナショナルなチームでございます。良さそうだな。そうなんですよ。みんな結構英語とかが堪能で、まあハジュン君に関しては韓国語もいけるっていう。すごいんです。そうね、さっきPV に流れてる時に韓国語の歌詞もありました。そうなんですよ。ではそれぞれのタグワードっていうのもあります。これ見てみましょうか。はい、タグワードこちらです。はい。こんな感じです。はい。韓流イケメン御曹司。好きあらば。アンフォークナーさんの1個目がすげえ気になる。男の子とキャバ嬢。どういうこと？ちょっとこれだけ気になりますね。聞いていいですか？性別なんてどっちでもよくないっていう考えを持った子なんですよ。なるほどなるほ全く新しい価値。そうなんですよ。ど。だからまあ男だろうがもうキャバ嬢でも全然いいだろうと。歌詞の中にもそういう男とか女とかどうでもよくないってそうあるんですけども、男の子メンタルは男前なんですね。でもなるほど。一文の中に男の字と女の字が2個出てきてるの面白いです。すごい。そうですね。すごい。女編が2つ入ってる。ジョーってやつ。スザクはどういう人？スザクはですねもうヒップホップオタクでございます。もうずっとヒップホップのことを考えてて、もう隙があればもうベラベラとこう知識をのたまっていく。でもそれぐらいもう熱意を持ってヒップホップに臨んでる男の子でございます。熱い男と。はい。ありがとうございます。じゃあ続いてはキャッツウィスカーズでしょうかな。はい。寺島さんお願いします。はい、キャッツウィスカーズこちらになりますね。こちらですね、まあサイモンさんという方がね、やられているまあこうバーに集められた、まあ従業員のまあユニットなんですよ。そうですね、琴の葉って書いてある。そうあれがオーナーなんですけど、あの方がオーナーで、まあ、その元に集まった、まあ、メンバーっていう感じで雰囲気的にはやっぱすごい大人のヒップホップっていう感じでね。でそれぞれ結構個性豊かで、リュウ君っていう花江夏樹君がやってるコンプラ大魔王。コンプラ大魔王ってすごい。すごいんですよ。もう彼めちゃめちゃトリッキーでかなりねぶっ飛んでて、本当になんかこう喋ってることとかもあっち行ったりこっち行ったりでなんかもう本当に何言ってるかよくわかんないみたいなキャラクターなんですけど本人がコンプラに一番気をつけなきゃいけない。そうなんですよ。まあ僕演じる安藤四季君はまあその中でまあ一番まともっぽいっちゃまともっぽいというか、まあ器用なすごい消極的な。見た目はそんな感じですよね。タグワード見てみましょうかね。はい、タグワードどうぞ。はい。やっぱネクラコミュ障。リュウ君すごいな。やばいですね。リュウ君やばい。自分大好きやな。すげえな。そうなんだよ。リュウ君だけシフト減らした方がいいんじゃない？で一番右のゴッドサマーさんのタグワードの1個目が竜の飼育員って書いてある。でゆいちゃんちょっとおい何やってんだリュウってこうね叱ったりするっていう感じでね。お目付け役っぽい感じ。そうそうしっかりこう押さえつける。オーナー信者って書いてますよ。そうなんですよ。もうオーナーに拾っていただいたんで、もうオーナーのことが大好きなんですよね。闇戸。いや安藤。闇戸と書いて安藤です。今日覚えてください。そしてコツメズ。はい。コズメズです。
コスメズこちら。はいはい。あら可愛らしいはい。八戸の神なゆたと八戸の神かなたのスラム出身のダウナー系ラッパー。まあ双子なんですよ。そうですよね。ちょっとわからないかもしれないですけど、よく見ていただくと双子なんですね。いや見るから双子です。双子です。もうめちゃめちゃ双子です。本当ですか。で僕は弟のなゆたをやらせていただいておりまして、でまあいわゆるそのハングリー精神だったりとか、結構その出身がやっぱスラム出身っていうところがあって、なかなかそのなんでしょうね、ひもじいその環境っていうところでのハングリー精神っていうのはすごく強い。でかつやっぱ理想も高いというか、皆さんがその要はそのてっぺん取ってやろうぜっていう気概に対して反面どっちかというとコズメズは自分らがトップになるために周りを蹴落とそうぜっていうような感覚の多分その2人なんじゃないかなっていう。ビジュアルだけども。そうですね、意外と言うこととか考えてることとか結構ヤバめというか、そういうところがありますね。じゃあタグワード見てみましょう。はいタグワードはあら眠い帰りたい。眠い帰りたい。まあ今みたいなこと言いましたけれども、でもとりあえずだるいし眠いし帰りたい。蹴落とすとか言っておきながらも、とりあえずはだるいし眠いし帰りたいなねところもあって、でやっぱりまあ弟っていうところもあるので、兄のかなたにそのなんでしょうね、結構こう甘えるというか、結構やっぱかなたがすごくお兄ちゃんっぽいこう瞬間を見せてくれたりするというか、なのでそこの関係性。未だにサンタかわいい。そうなんです。そんなかなたくんもお兄ちゃんもやっぱそういうところがね。ちょっと待ってください。誰が見てるかわかりませんから。いやサンタいますよ。ああ本当だ。危ない危ない。サンタがいます。急に失礼しました。何よ。何を急に。赤いやつらについていきましょう。赤いやつら見てみましょう。はい、あかんやつらなんですけれども、まあ結束の、絆の方、絆で結ばれてるギャング集団でございまして、本当にこのチームはですね、本当の家族じゃないんですけど、家族ぐらいみんなの絆がちゃんとあって、ファミリー感がすごい出てるチームとなっております。で、これ頭にみんな拾われてるんですけど、北斎君とさつき君とレオ君は実は高校生なんですよ。定時制の学校に通ってる高校生。なるほど。はい。で、拾われて、で自分も拾われて、頭にみんなついてってるっていう。もう頭がもうお父さんみたいな。で、こう全体的に見ると、僕の演じている画法前はお母さんみたいな。お母さん的な。ああ見えてお母さんポジションなんです実は。タンクトップの。そうなタンクトップのあれがなんか持って棒みたいなの。棒みたいなの持ってる。あれでストントだけど、ストントが叩いた。そういうお母さん。あ、そうなんですか。で結構やっぱ周りの高校生君たちが結構暴れたりするので言うこと聞かないんで、いつも画法前がビヤーってこう体でね、愛の指導をね。愛の鉄拳をバーンって殴ってるような。表現されてない全員のやりとりがもうすでに想像できそうだよね。ちょっと押せる感じあるね。わちゃわちゃしてますね。タグワード見てみましょう。はい。ピュアヤンキー。ピュアそうピュアなんです。さつきくんピュアなんです。もう純粋なんですよ彼。いい言葉ですね。純粋なのよ。ヤンキーってこうちょっとオラついてたりチャラついてたりするイメージあるんですけど、全部真に受けちゃうような純粋なタイプなんですから。愛すべきね。だから気になるやつあります？俺風来ボーイの無意識なでなでマシーンって。何無意識なのマシーン。彼そうなんです。北斎君はああ見えて身長192センチぐらいあるんですけど、そのガタイのでかさでちっちゃい猫ずっとなでなでしてるんです。ちょっとキャッツビスカーズ的には身の危険を感じる。そうですね。しげ君を猫大好きなんです。なるほど。ご自分のキャラクターは教えてくださいよ。はい、僕が法前なんですが、意外と天然なんです。彼も実は。さつき君も天然なんですけど、僕も意外と天然で、結構その思っていることをバッて言う。そんなにいっぱいいて大丈夫？一チームに天然そんなにいっぱいいて大丈夫？いるんです。でも渋滞しね。そう渋滞するんですけど、そこがまた面白いんですよ。天然かける天然でツッコミおらんやんっていう。誰が突っ込んでっていう。そこもまたファミリー感。ファミリー感が気になる。あと想像したい。勝手に想像したい。ということでございましてですね、まあいろいろまだまだ気になるキャラクターいますけれどもですね、一旦ご説明いただきましたが、 CM の後はいよいよですね2月の12日にリリースされるファースト CD パラドックスライブオープニングショーについて伺っていきたいと思います。はい。カエルバトルクラブ、リングで行われる意地とプライドをかけた販売対決。勝者は栄光をつかみ取り